サイレンが鳴り出しました。これ何やこれ。すっげえなんか煙の匂いがする。火事の時の匂いがしますよ。やばいなこれ本当に。もう外はもう静寂ですよね。こんな感じで静寂というか、もう誰もいてない。あそこ誰か歩いてるかな。うわー、これどうしたんやこれ。やべえ。ゆっくり寝てられへんわこれ。こっちの方向ですよ、さっきの攻撃されとったのね。サブ